そういうことですよね。はい、こんにちは。ライフスキル教育講演家のミスターおかちです。今日も来てくれてありがとうございました。先日僕はこんなツイートをしました。人生で関わってはいけない先輩ベスト5。第5位、人によって態度が違う。第4位、例外を認めない。第3位、話を聞かずに助言する。第2位、秘密を守らない。第1位、行動しない。ということで、今日のテーマは人生で関わってはいけない先輩ベスト5です。普段僕はライフスキルの学校をまあ主催してるんですけども、これまで1万人以上の方が社会で自己発揮するための教育プログラムを提供してきました。でその中でもちろん自分の能力を高めたりマインドセットを上書きすることで、まあ、能力が高まるなっていうことはあるんですけれども、まあ、それ以上に環境、その誰と働くのか誰と過ごすのかっていうのがすごい、その教育環境、学ぶ環境、成長する環境っていう上では大事かなというふうに今感じております。ですので今日はこんな人とは一緒に働いたらあかんで、こんな人とは一緒につるんだらあかんでっていうのを、まあ、紹介させていただきます。その中で皆さんが何ていうか、自分が働く環境、学ぶ環境を皆さん自身が選ぶ時の、まあ参考になればいいなと。そして皆さん自身が置かれている職場、置かれている環境、もしくは新しい職場で自分の力を発揮できたら僕はめちゃくちゃ嬉しいです。はい、こんな感じでやっていきたいなと思います。で、僕の配信はパワーポイントとかスライドとか特に使っていないので、なんか勉強しながらでも料理しながらでも、通勤途中でも、ながらで聞けるので、気軽な感じで聞いていただけたら OK でございます。では早速紹介しましょう。第5位ですよね。はい。第5位、人生では関わってはいけない先輩ベスト5。第5位、あ、これは嫌やな。人によって態度が違う。そんな人いませんか？なんていうか、自分なんか上司とか、目上の人にはすっごい気遣いができて、すごい可愛がられてるんですよ。でものすごい、礼儀正しくていいんですけれども、僕とね、いわゆるその年下の人と付き合うときにガラッと変わるんですよね。ガラッと変わって、まあ、奴隷のように、駒のように扱うんですよ。なんか自分がこういうことをやってるから、それを下に押し付けようとするんですよね。で、それがまあ教育やって思ってるから、それがまだうざいんですよね。俺、先輩として後輩に教えてやってるんや、みたいな。その態度がマジで鬱陶しくて、うざくて、体験談なんですけど、はい。もちろん、ある種、学ぶ部分はあるんですよ。学ぶ部分はあるんですけど、なんか、人を駒のように、なんか、その先輩が上司から頼まれたことを当たり前のように僕に振ってくるみたいな感じ。そう、それに対して感謝もしない。当たり前だから感謝もしないです。だって、物だから、人間扱いしてもらえないんですよ。で、そういう人の近くにいると、皆さんの時間が奪われるし、エネルギーが奪われるし、皆さんの自尊心、プライド、自己肯定感がね、どんどんね、低くなってくるんで、そういう人からは離れましょう。これが第5位です。第4位は何やったかな。あ、これあるわな。例外を認めないということです。はい、例外を認めない。だから なんか新しいことを提案しても、これやったらいいんちゃうっていうことを言っても、それ今までやったことないからとか、いや、それルールから外れてるからやめとこうとか、いや、そうなんです。それ分かってね。それ分かってるんだけど、ゴールに到達するためには、僕が提案した方法の方がいいんじゃないかっていう議論をしたいのに、ゴールを到達するためっていうことではなくて、この前、過去、どうだったかっていう基準で、丸か×かを決めるってことなんですよ。だから、僕たちが作られていく世界っていうのは、過去からの延長線上の未来しかできてこないんですよ。そういうところでいてたら、まず自分が成長しない、進化しないんですよね。新しい世界を作れないんですよ。そうそう、もちろんルールを守ることも大事だけど、でも本当にそのルールは守らないといけないルールなのかってことなんですよ。で、過去失敗したからといって次やっても失敗するかどうか限らないんですよ。時代はこんだけ変わってるんだから。だから過去の前例に縛られてる、その人が先輩であったり、その人が決定権を握ってるっていうのはすごい大変やし、しんどい。もうそういうプロジェクトとかそういう組織からもう離れたいよっていうふうに僕はもうめっちゃ思ってました。はい。で、第3位。ああ、これはめちゃくちゃ、もう僕もたまにやっちゃうんですけどね。結構やっちゃうんですけどね。話を聞かずに助言するということです。まあ、ちょっと話しただけで、
まあ、ちょっとこんなことで悩んですよ、ですよって、まあ、話したらまだ分かるんですけど、話してないのにもかかわらず、ああでもないこうでもないっていろんなアドバイス助言してくる。お前プレゼンの時にはもっとこうした方がいいよとか、いや聞いてないんですよ。どうしたらいいか聞いてないのにそんな話をしてきたりとか、ね、なんかこうその人の考えっていうのをこう押し付けてくるんですよね。だからあなたのためを思ってて言うてくるんですよ。でもね、本当にあなたのためを思ってる人はあなたの話をちゃんと聞いてくれる人なんですよ。あなたがどんなことで悩んでて、どんなことに苦労していて、そして今までどういう行動をやって、そして今具体的にどういう壁にぶち当たっているのかっていうのをちゃんと聞いて、ちゃんと聞いてくれる人で、その上でどう思うっていうことを一緒に考えてくれる人が本当にあなたのことを考えてくれる人です。あなたのためを思ってって言ってる人にあなたのことを思ってる人はいないと思った方がいいと思います。はい、そういうことなんですよ。だって病院に行っても話を聞く前に薬を出されても飲めないじゃないですか、ね、裁判でも、どちらの言い分も聞かずに、こっちの言い分聞かずに有罪やって言われても、いや受け入れられないでしょ。ちゃんと話を聞いて状況を整理して、その上でこの薬がいいよとか、その上で あなたはこういう罪がありますねって言ったらまだ分かるんですよ。分かるから行動しようとするんですよ。だちゃんと話を聞いてくれない、そういう人とは飲みにはいかない。絶対いかん、絶対あかんし、そういう人とは距離を置きましょうっていうことです。はい、で、ああこれもあるわな、ありましたわ。第2位は秘密を守らないということなんですよ。そう、これ昔あったのが、その飲み会で僕はね本当に迷ってたっていうか、本当に悩んでたんですよ。この会社で僕はずっと食っていくんかって、僕はどういうふうに生きていったらいいのかっていうのがすごい迷った時があって、その時に、まあ、先輩と飲みに行って僕そんな話したんですよ。どういうふうに生きていったらいいんですかねとか、先輩って何のために働いてるんですかとかね、そんな話をしてたんですよ。じゃあね、その次の日ですよ、その次の日上司から呼び出されて、岡崎お前なんか悩んでるみたいやなって、なんで知ってんのってなるじゃないですか。いや、そうか、先輩だからその話をしたのに、それが言ったことをもう会社の上司に広まってるって、これ最悪じゃないですか。ね、いや先輩、いや上司は僕の直接もし言うんやったら言うし、間接的に聞かれたらなんかこうどうしたいか分かんないじゃないですか。そうなんですよ。だからなんか秘密を守らない人がいると僕本音で話せないんですよ。安心してその場でいられないんですよ。で、安全で安心じゃなかったら言いたいこと言われへんし、やりたいことやっても傷つくのは怖いんですよ。どうなるか分からんから、失敗されたら切り捨てられるんちゃうかって思うから。そうだから秘密を守らない先輩とは一緒にいないようにしてます。はい、もう付き合わないようにしてます。これが第2位ですね。で、第1位、これはあれですね、行動しないということです。飲み会とか行っても過去の成功例とか、まあ、あの実績とかをひたすら、栄光とかをどんどん、まあ、栄光とかをね語ってくるタイプ。毎回同じことを話す人ですよ。はい、まあ、もちろんそれいいんですよ。そこから学ぶことはあるよ、確かにあるんだけど、一回聞いたらいいやん、もう何回も話すことないやん。その成功例は前聞いたと、分かったと、じゃあ分かった、じゃああなたは今何をしてるんですかと思うんですよ。今どんな未来を描いて、どんなビジョンを持って、どんな世界を作るために何をしてるんですかっていう現在進行形のあなたの行動を見たいんですよ。そういうことなんですよ。言葉はもちろん大事、言葉も大事だけど、今何をしてるのかっていうちゃんと背中で語ってくれよってことなんですよ。はい、それがね、やっぱ行動がものすごいやっぱインパクトがあるんで、たとえその行動によって実績が出ていなかったとしても、うまくいっていなかったとしても、それに対してちゃんとビジョンを持ってミッションを掲げて進んでいくっていう、その熱さというか情熱っていうのはものすごい力になるんですよね。はい、で実績だけ語るんじゃないんですよ。ちゃんと失敗してる姿を見せてもらって、ちゃんと今行動してる、その現在進行形のあなたの姿が見たいんです。はい、ということなんですよ。ということです。はい、あの人生で関わってはいけない第5位ということで、まあ、紹介してきました。第5位、まあ、人によって態度が違う。そして第4位、例外を認めない。第3位は話を聞かずに助言する。で、第2位は秘密を守ってくれない。で、第1位は行動しない。背中で語ってくれよということなんです。そう。ね、まあ、みんなと仲良くする必要ないんじゃないかなと思うんですよね。まあ喧嘩することないですよ。敵を作る必要はないんですよ、あえて。だけど距離感っていうのは
人それぞれ、あこの人はこれぐらいの距離感、あこの人はこれぐらいの距離感、あこの人はこれぐらいの距離感だから一緒に飲みに行きたいって、距離感っていうのはそれぞれね、自由に決めてったらいいと思うんですよ。で本当に本当にそういう人、なんか今さっき僕がベスト5で言ったような人ばっかに囲まれてたら、もうその職場っていうのはなかなか成長できないんですよね。で自分の力が発揮できにくいような環境なんで、やっぱ自分の力を発揮する、そして成長するっていうことがやっぱり特に20代には大事やと思うから、もうそういうことがあればもしかしたらその職場から離れるっていうのも一つの選択肢なんかなっていうふうに思っております。はい、こんな感じでね、皆さん自身がみんながこう成長できる環境を選び取って、自分の最高を表現できる、そういうような力を育んでいってもらえたらなというふうに思っております。はい、今日は以上です。こんな感じでこのミスターおかっちのチャンネルでは、子どもの教育とか人生とかビジネスに役立ち、そして力になるような、情報を配信していきたいなと思ってます。よかったらいいねボタン、高評価ボタンを押してくれたら嬉しいっていうことと、チャンネル登録嬉しいな、これやってくれたら僕ね、もう飛び跳ねて喜びます。はい、ということで、今日はこんな感じでおしまいです。素敵な一日を、さよなら。はあ、今は楽しい人ばっかりや。